はい、獅子座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーの田原です。いつも動画のご視聴本当にありがとうございます。今回は6月後半の星の動きとタロットリーディングをさせていただきます。よろしくお願いします。毎月月末に私翌月の星の動きを見て私なりに感じることをメッセージとしてお届けしていますので、もしよろしければ公式 LINE をご登録お待ちしております。 LINE でいつもお届けしていますのでね、いきます。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。カップのページ、ソード3、ペンタクルスの6逆、ペンタクルスの4、ペンタクルスの5の逆、そしてソードキング、ペンタクルスの2。はい、気をつけることや対策が、カップの3逆とワンドのナイトとオラクルはデビルの逆です。なるほど、精神的な学びが進化が強い感じがしますが、ちょっと星の話をさせてください。まず6月の15日が新月になります。でこの新月は双子座で起こる新月で、何かをね追求していきたいとか、学んでいきたいとか、情報を発信したいとか、非常にコミュニケーションが活発な新月なんですね。でご自身の中でも何か方向性が決まったりとか、あっち行くのかこっち行くのかみたいなのが決まったり、もしくはもうこれで行きたいんですって思っている方にとってはそのことがぐっと進む、もっと深く入れるみたいな、そういった流れなんです。でこのエネルギーを獅子座さんはこれからのご自身の未来に使えるというか、こうなっていきたいなっていうその方向性とか夢とか希望とか、そういうところにすごく活かせるんですね。なので今決めたこと、6月の後半に決めたことが自分の未来を明るく照らしてくれるみたいな、そんな感じかもしれません。でもう一つ、自分の夢や希望だけじゃなくて、誰と関わるのかっていうグループとかコミュニティとか仲間の中で非常に大事なことに気がつくかもしれませんね。自分だからこそできることがあるとか、普段だったら例えばその仲間とかグループの中にいると嫌われないかなとか批判されないかなって恐れてしまうところが、実は自分がすごく貢献できていたとか、自分が自分らしくそこにいることですごくチームの役に立っていたっていうことを感じられるとか、そういう気づきもあるのかなって感じがします。でそして6月の13日以降ですね、金星という社交性とか愛情とかお金とか美しさ、価値っていうもの、それを表す惑星が獅子座に入ることによって、獅子座さんにとっては自分の喜び、自分の美しさ、自分の価値っていうものを気がつくっていうのかな。本当にベタに言えばモテ期っていうか、美しくなるとか綺麗になるとか輝くとかっていうこともありますし、自分に優しくなったり、自分を肯定できる、私でよかったんだみたいな、そういうことを感じやすくなるので、豊かな優しい時期になると思いますよ、この時期。そしてもう一つですね、6月の21日以降から21日から太陽が蟹座に入るんですが、ここからですね、お誕生日を迎えるまでの約1ヶ月っていうのは少し調整期間になります。ゆっくりしてほしいんですね、ぜひ。ずっと頑張るっていうよりも、やっぱり休む、寝るとか調整するっていうふうに意識してください。そしてこの時はなぜか波動調整というか、いろんな意味で自分が調整される時なので、不思議ですよね。出しすぎていたものは与えられるみたいなのもあるかもしれないし、急ぎすぎていたらゆっくりのペースになるかもしれないし、ゆっくりすぎた人にとってはちょっと急ぐことになるかもしれないしみたいな、どういうふうに調整されるかはもう宇宙の流れでわからないんですけれども、でも必要な調整が必ず起こるので、意識を目の前のことだけとか成果だけに向けずに、自分の存在っていうのはこの世界の宇宙の中の本当に価値ある存在なんだと。命ってなかなかね、生まれようと思っても生まれないし、与えられようと思っても与えられないものなので、宇宙の神羅万象の中の一部なんだっていうことを思い出していただければ、自然と浄化されたりとか自然と調整されることがあるんじゃないかなって思います。なので日常から少し外れるっていうか、
離れたところでゆっくりしてほしいっていう感じもします。6月21日以降ですね。そしてまあね、6月の30日がすごくいい区切りなんですね。満月なんですけども、これ以降ですね、7月っていうのがもう本当に待ってましたって感じで、木星という発展拡大を表すエネルギーが獅子座に入るので、獅子座さんはもうこっから本当すごい、もうなんて言って説明していいのっていうぐらい素晴らしいエネルギーがあるわけです。でこれに関してはしっかりと解説したいので、別動画で7月8月9月の重要なタイミングの動画を撮りましたので、そちらでご覧いただきたいんですけども、その前ということなんですよね。要するに6月末っていうのはちょうどだから6月21日から30日までっていうのは一体何を手放しますかっていうことが一番強調されていると思っておいてください。もう頑張らなくていいっていうか、もう委ねてほしい、もう波のようにゆらゆらと漂っていてほしいっていうか、とにかく心地いいものとか美しいものとか木々の木漏れ日とかそういったものに身を委ねてほしいなって感じがすごくしています。で必ず必要な不必要なものを削いでいくようなことがあるんじゃないかと思うんです。でもそれが宇宙の恩恵なんですね。得ていくものばっかりじゃなくて手放していくことっていうのも宇宙の恩恵だと思っておいてください。もうそれがもうカードでもめちゃくちゃ出てます。やっぱりもう入り口というかもうオラクルと一番大事なカードがこのデビルの逆位置っていうのに出てるので、デビルの逆位置っていうのはこれまで自分がとらわれていたもの、思い込んでいたもの、信じていたものから解き放たれるっていうことがあるので、今までご自身は一体何に縛られていたんでしょうか。何にとらわれていたんでしょうか。もしかしたら理想の自分像かもしれないし、こうあらねばならないと思うなんか架空のものに縛られていたのかもしれない。わからないですよ、それ人それぞれだから。でも何かの想念に何かの想念から自由になるよっていうふうに言われています、この後半はね。で入り口がカップのページなので、ご自身の中ではあんなこともやってみようかなとか、こんなことやってみようかなみたいな新しいことを生み出そうとすると思うし、人はやっぱり何か新しいことにチャレンジする時にやる気スイッチが入ったりとかしてなんかワクワクしたりするんですけど、このカードを見る限りは無理に何かをしようとしなくていいのかなって感じがしました。っていうのは、人ってどうしてもやっぱりなんかいいのでやっぱりガーッと頑張れる時もあれば休む時もあるし、すごくもうポジティブにめちゃくちゃやる気に燃える時もあれば、なんか若干ネガティブになったりちょっと内側を向いていくっていう時もあると思うんですけど、なんか無理して頑張ろうとすればするほどなんか空回りしそうな感じもあるので、本当に自分を全く責めずに、これまでの自分をどこまで肯定できるか、ここまでの自分どんだけ大変だったのって、どんだけ頑張ったのっていうことを自分で認めてゆったりと委ねてほしいです。それが一番の解決策かなっていう感じがします。人は寝れば寝たいだけ寝ればだいぶ回復しますから体はね。寝れないっていう方は忙しすぎて寝れるような時間を作るとか、そんな感じです。なんかとても不必要に自分を責めているのではないかという気がしています。例えばの話ですけど、ちょっと鬱っぽくなってくるとやっぱりネガティブに自分のことをどんどん追い込んでいきますよね。自分は何をしてるんだとか価値がないんだとかって、それはもう脳が誤作動を起こしている状態だと思うので、その状態でなんとか頑張ろうと思っても難しいじゃないですか。なのでなんかそんな感じ、その時はもう休むのが一番なんですけど、なんか不必要に自分をネガティブな方に追いやっているような気がしました。やっぱりこのソードの3っていうカードが出てるので、きっかけは何かあったのかもしれませんけれど、なんかまるでここまでご自身が誰かのためにやったことっていうのが全然報われていないっていうふうに感じたりとか、例えばそれがお仕事でも何でもお金をこんだけかけたのにこれだけしか返ってきてないとか、誰かに対して優しくしたのに誰かにはその優しさが通じていないとか、何かそのやるせなさみたいなのも感じてるかもしれないし、なんか自分で守っていきたいもの、これ以上自分のエネルギーをもう誰かに与えられないみたいな感じかもしれないんですけど、本当無理して与えなくていいです。本当に
そしてですね、やっぱりここでペンタクスの5の逆っていうのも出ていて、このペンタクスの5の逆が出てくる時で本当にね、もう自分の価値を見失ってませんかっていう時によく出てくるんですよね。私なんてとか、そういう感じなので、もしかしたら今自分をちょっと責めているとか自信がないと思われている方は、もう本当に意識的に自分のいいとこを書き出すとか、これまで頑張ったことを思い出すとか、落ち込んで復活した時のなんで復活したんだったかなみたいなことを思い出すとかして、無理に不必要に落ち込まないようにしてくださいって感じです。でここでソードのキングも出てるんですね。もうジャッジです。自分へのなんでこんなこともできないんだとかね、そういうのって本当にそう思いたくなる時もあるのは分かりますよ。なんですけど、やっぱりもっと自分を許していいよっていうメッセージだと思ったんですね。人ってなんかちゃんとしてるからいいとか、そんなこと全く関係ないと思うんです。なのでそのちょっとした喜びを自分の生活の中に入れていってほしいんですね。何でもいいです。美味しいスイーツを食べるでもいいし、密かなる喜びを自分に与えてあげてください。何でもいいんで、ちょっと外の空気見に行こうでも、夕焼け見に行こうでもいいし、何かそういうことをねしてみてほしいんですね。そして落ち込んだりとかめげたりとかってなっても、それが普通。落ち込むということはまた次いつか気が晴れる時もあるねみたいな、そんな感じでもう本当にあるがままにゆったりとしていてほしいんです。で必ず流れっていうのがあって、季節が春夏秋冬流れるように本当に朝が来て夜が来るね、それは誰が決めたのって地球がただ回ってるだけなんですけど、なんかそんな感じで自然と流れてくるものがある。でそこに一喜一憂するというよりは、自分は宇宙の中の一部なんだという感じで、ただそこに誇り高く存在しててほしいって感じです。なのでちょっとした喜び、達成感というものを見つけてほしいなと思いますし、気分転換にどこかにゆっくりしに行くとか、そういうのもいいなっていうふうに思いました。とにかく今は浄化するというか、何かを余計なものを削いで自分がとらわれていたものから外れるよっていうメッセージだと思います。だからこそ6月の13日以降ね、自分に優しくなれるよとか、優しい人と出会うよとか、自分の価値をちゃんと見れるよみたいな金星がね優しく応援してくれてるのかもしれないですね。ちょっとこの上でお仕事見ていますね。仕事っていうなんか仕事よりも大事なことがあるよって感じはしますが、一応仕事のことを見ますね。お仕事、ソードの6、ソードの2、ワンドの8ということで、お仕事ってなったらなんか本当に傷ついても風当たりが強くても頑張りますみたいな感じがあって、実際なんかもう剣がボロボロになってるんですけど、でも進みますって言って実際は進めてるんですよね。なのでお仕事はちゃんとできてる感じがします。ちゃんと進めてるよって、こなせてるよって感じがあるのと、あとここでピースっていうカードが出てきてて、ソードの2っていうのはバランスなんですね。均衡に保ちましょうっていうのがあるので、あまり無理しすぎずに、自分ができる範囲はここまでっていうふうに決めて、そのことをやっていくっていうのは全然できそうです。そしてもう一つやっぱりね、ワンドの8っていうのがあるので、なんか急に動き出すっていうのが出てますよ。お仕事に関して急に動き出す。それは何か状況が急に忙しくなるのかもしれないし、急に自分がどこかになんかちょっとこっちに応援に行ってくださいみたいな感じで行くことがあるのかもしれないし、急に流れが出てきて、でもこれはすごく気分転換になるのみたいなのでいいと思います。でさっき私6月21から30日までゆっくりしてねって言ったんですけど、早く感じる方はもう早くになんかその次のエネルギーを感じたりするんですね。なので別に30日を待たずとも来ましたみたいな感じでガーッと行きたくなる方もいらっしゃるかもしれないし、そうだったら全然行ってもらって全然いいんですよ。そんな感じかな。ちょっと人間関係見てみましょうか。人間関係、バンドの9、カップ10、
おー、いいですよ。とっても信頼関係があって、もうすでに構築されてきたものがあるっていう感じがします。新しく出会ってそこからなんかっていうよりも、すでに関わってきた人たちや、昔からの知り合いとか、そういう人たちとの信頼関係がもう出来上がってるという感じがあって、なのでもし、本当にこう、ちょっと疲れたなとかね、何かあったとしても、分かってくれる人がいるんだなと思いますし、なんか、それでも何かをまだしようとしてるっていうのかな、人に対しても誰かに対してももうちょっと自分がちゃんとした自分になろうとしてる感じはあるんですけれど、十分に受け入れられてるし、分かってもらえてるって感じがします。なので少し甘えてみてもいいのかなって感じがしましたね。ちょっともう一枚引いてみようかな。自分を与えるっていうカードが出てるんですけど、これは同時に受け取るっていうカードもあるんですね。なので人間関係に関しては本当にこうまたこう人に対して自分がこうあらねばというよりは、今の自分で十分だよっていうことで受け入れられてますから、その自分で人に向き合っていくっていうふうにしてみてください。そしたら全然いい循環になると思います。はい、ということなんですが、ここまでの流れ何か分かったよとか通じたよという方はぜひいいねボタンやチャンネル登録やコメントで教えてください。ではもう一枚最後にね、オラクルカード引いてみますね。獅子座さんの6月後半、これかな。はい、どうでしょうこのカード。皆さんも直感を使ってメッセージ受け取ってみてくださいね。なんかやっぱり内面的なものが非常にクリアになる感じがしますし、やっぱり答えは自分の中にあるのかなっていう感じもしますね。これはね、何かを手放せる感じもします。はい、ということでありがとうございました。いい時間をお過ごしください。失礼します。